はいはい、お待たせ。ご飯あげるよ。単語くん登らなくていいの。おいで。お、すごい。すごい。イカ耳になって。アイドリングしてたんです。はい。ももちゃん、おはよう。おはよう。今日は雨戸開けた時誰もお顔出してこなかった。みんなおトイレ使ってたよね。砂が散らばって。誰か入ってるよ。なんか食べたいんやな、これ。踏んだかい。ちょっと片付ける。踏んだかいよ。お待たせ。誰かおやつの袋入ってやった。おやつの袋入ってくれてよかった。シーくんかな。シーくんよく丸飲みするからね。丸飲みするような食べ方するから。ダメよ。はいはいはい。はい。シーくんがまたやらかした。シーくんはやらかすね。ご飯ええかな、キーくん。キーくん。さあ、トイレ掃除しよう。トイレ掃除するわ。はい。よし。なんかな。キーくん食べてや。
空いてね。ね。お腹空きましたね。うん。食べてや。キーくんはほら。なんか。ちょっとまだ。食べてなさそうや。さあ、ここおいで。うん。はい。抱っこしよう。はい。うん、そうやね。お腹空いてね。うん、単語くん。よしよし。いこういこう。うん、そうやね。うん、そうやね。単語くん。さあくん食べた。はい、ごちそうさん。うん、ごちそうさん。うん、キーくん食べてるのよ。ね、ごめんね。あ、欲しいね。ね、お腹すいたね。うん、だよ。はい、で。よしよし。よしよし。食べた？食べた？食べたっぽいね。お皿舐めてるね。うん。はい、ごちそうさん。はい。はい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 。じゃあね、みんないるよ。じゃあちょっとね、次、おちびたちのご飯あげるからね。ごめんね。お待たせしてね。はいはいはい。はい。はい。